電気シート、密度が動りやすいイメージがあります。アニス12といったように、壁や床がちょっと油汚れがひどいかなと思われる方が増えてございます。なぜこのように違うかと申しますと、ガスコンロは鍋肌から水を使用に向けて下地をしています。これがどれぐらい上がるか。やめてくださいね。もうすでにミストサウナの体験することで、ハンドミストをご用意してるんですけれども、マイクロミストとスクラップミストと2通りのミストがある中で、私たちはですね、1年に数回しかこういう企画ができないところがありますが、ガス会社というところもあってですね、ガスを普及に向けてですね、いろいろと皆さんのお手伝いとか、ご協力とかですね、そういったものを含め、いろいろとやっていきたいというふうに思っておりますので、引き続きですね、ガス事業者、ガス協会を含めですね、ご協力とお伝えなどですね、いただければと思っております。本当にすみません、お忙しい中ありがとうございました。これをもちまして終了とさせていただきます。